遥か昔、世界を支える大樹カーラーンは滅び、世界は天の意向により二つに引き裂かれた。それから長い時間を経たある時、再生の巫女は大樹カーラーンに代わる新たな世界樹を誕生させる。二つの世界、シルバラントとテセアラも一つの世界となって生まれ変わったのであった。新時代の幕開けかと思われた。だが文明の進んだテセアラの人々はシルバラントの人々を蛮族と蔑み、シルバラントの人々はこの世界を生み出した再生の巫女と彼女らを擁立するマーテル教会を憎んだ。そしてさらに襲いかかる世界の悲鳴と軋み、灼熱の砂漠に舞う白い雪、枯れ果てた死の湖、溶け始めた氷河、焼け落ちる森林、それらの異変は人々の心に飛び火し、一つの鬼子を生み出すに至った。虐げられしシルバラント人が身を守るために組織したレジスタンス、テセアラとマーテル教会を諸悪の根源とし、抵抗運動を続けるシルバラント解放戦線ヴァンガードである。こっちだ、急げ。エメルも早く。このままだとロイドに殺されて。誰に殺されるって？ロイド・アービング。パルマコスタは町を挙げてヴァンガードに加担し、マーテル教会と巫女をないがしろにした。その罪、万死に値する。エミル、お前は逃げろ。逃げて生きろよ。
大丈夫か？君が助けてくれたの？行かないと。待って、君の名前は？エミル、戻ってきたのね。ああ、もうお前の顔も見えないわ。お母さんはもうダメ。せめてお前だけは生き延びて。ロイドに殺される前に逃げなさい。ルインのフロールおばさんのところへ。早く。お母さん。お母さん！今の遠吠え、どこかで聞いたような。気のせいかな。